じゃあそれがありますよ。あと玄関のところに何を置きたいかっていう、それをやると、これの大きさがどういう大きさがいいのかっていうのが決まってきます。あと、クローゼットの中の方ですね、寝室とかいろんなところどこでもいいんですけれども、入りきらない、だからハンガーをかける部分をもう少し取ったらよかったっていうのが、ハンガーでも物入れみたいに使うような形でクローゼットの部分の中で構成されている時があるので、ハンガーが多い方が良かったっていう方もいらっしゃって、服もこれどれぐらい持ってるかにもよるんですよ。服たくさんの方はね、やっぱりいっぱいかけたいし、だからどれぐらいの量の服自分持って出かけたいんだろうか、旦那さんどれぐらい服あるんだろうかっていうのも想像するのが収納のタイプですね。あと階段下収納の中に小窓か照明をつければよかった。これも一種の階段下収納です。はい。はい。開けてもいいですか。はい、どうぞ。結構大きい方です。普通これぐらいの感じで作るケースとかも結構あるので、はい、ここまでたっぷりですね。でここの中とかも棚が欲しければ作ってもらうっていうこともできたりはしますけれども、家具が案外入んない時とかがあるので、既製品の家具とか棚が、なんで無駄にするぐらいだったらちょっと少し